皆さんごきげんよう、沙織です、はい、今日はちょっと遅くなってしまったんですが、7月のお気に入りをご紹介したいと思います。ちょっと振り返ってみたんですけど、あんまり最近お洋服とか美容系とかを買ってないなと思いまして、ただ先日お引っ越しをしたこともあって、ちょっと生活に関するものだったりとか、日常をねちょっと豊かにするものとかをね買っているので、そのあたりをメインに今回はご紹介していきたいと思います。はい、じゃあまず一つ目がこちら、オルビスのオフクリームです。はい、こちら見たことあるっていう方も多いと思うんですが、2020年上半期のベストコスメに結構いろんな媒体で選ばれていたクレンジングのクリームです。私もちょうどその頃にクレンジングがなくなってしまったので、何かないかなと思っていて、その時に見つけたクレンジングです。パッケージは結構ね大きいなと思うんですけど、開けてみるとここからキャップが外れて、中はこんな感じで、ちょっとこの見た目にしては内容量が少ないなっていう印象です。ただ使い心地すごい気に入っていて、今までいろんなクレンジングクリーム使ってきたんですけど、その中で一番なんかねっとりしてるというか、もったりしてるテクスチャーだと思います。こうくるくるっとしてると、ある時こうふっと指が軽くなって、オイル状になる時があると思うんですけど、でその時に流すんですけど、それまでそこにたどり着くまでがすっごい長いですね。このクリームは結構くるくるしてないとそこにたどり着かないんですけど、でもそのくるくるしてる時も、リラックス効果があるようなテクスチャーっていう風に計算をして作っているそうです。で洗い上がりは突っ張ったりは全くしないで潤いを残してくれて、でもクリームが結構こうもったりと肌にまとわりつく感じなので、メイクはちゃんと落ちてるなっていう実感がすごいあります。オイル状になる前に流してしまう人っていうのが結構多いみたいで、そうするとこうベタっとした感じになってしまうので、ちゃんとね指が軽くなるまでなじませてあげるっていうのが大事みたいです。なので結構ちょっとスキンケアする元気がない時とかにこれを使うと、ちょっとね時間はかかるので、手早くオフできるものとこれと2個持っておいて、その時のね気分とかによって使い分けるのがもしかしたらいいかもしれないです。でも私はとっても気に入ってます。はい、そして次が泥練り洗顔です。はい、こちらね洗顔石鹸でバラエティショップとかによく売っているものです。私大学生の時に雑誌のボーチェの、専属ブロガーさせていただいていた時にいただいて、これをレポしてくださいという風にいただいた時に使って、その時にすっごい感動した洗顔石鹸で、名前の通り泥が入ってるので毛穴の汚れを吸着して綺麗にしてくれるんですけど、その効果がすっごく高いなと思っています。でもなんか乾燥する感じとか全くなくて、すごい気に入ってる洗顔です。で、すごい久しぶりにまた使ってみようと思って購入しました。やっぱりすごい気に入っていて、私も主人もね一緒に使っています。で泡立てるとすっごいモコモコの泡ができて、洗い心地もとってもいいんですけど、これこの洗顔フォームのペースト状のままお肌に塗ってパックみたいに使うこともできるんですね。なのでこう泡立てないで、このペースト状のまま特に鼻周りとかに塗って、で 1,2 分置いて洗い流すと、すごい毛穴が綺麗になっている感じがします。でもね泥なのでミネラルとかがしっかり入っているので、本当に乾燥する感じとかはなくって、すごい優しく毛穴ケアできてるなっていう感じがするので、とてもお気に入りです。お値段が1800円ぐらいで、バラエティショップの洗顔石鹸の中ではちょっと高いかなって思うんですけど、すごい泡立ちがいいので結構コスパはいいんじゃないかなと思います。よかったら見てみてください。はい、そして次は iPhone の充電器です。はい、もう美容関係は終了なんですが、次ね充電器です。アイウォークというところの充電器で、これはハーチューさんが YouTube でご紹介されていて、すごい気になってもう即 Amazon でポチりました。何がいいかというと、もうご覧いただいて分かるようにコードレスです。ここのねキャップを外すと、こう差し込み口が出てくるんですけど、このキャップもしっかり止まっている、こう抜けちゃわないタイプなのでなくす心配もないです。でこのまま携帯に挿します。こんな感じでね、
でこのままこうやってねいじれるっていう感じですね。私小さいバッグを持つことが多いので、このねコンパクトな充電器っていうのがすごいいいなって思ったのと、あとねだいたいこうコードがあるじゃないですか。でもコードが基本的に私はあまり好きではなくって、なるべくすっきりさせたいなっていつも思ってるので、そのコードをこうやって巻きつけたりとかなんかこうしまったりとかするのがね嫌だし、そのコードがうねってなっちゃうのとかも気になるので、その悩みから解放してくれるすごいコンパクトでミニマムないい充電器だなと思っています。この無駄のない感じがすごい気に入ってます。こんなちっちゃいですけど iPhone を、1回以上充電できるって書いてありましたね。なのでまあ相当なことがない限りもうこれで全然十分かなと思います。これ Amazon のリンク貼っておくのでぜひ見てみてください。はい、そして次はこちらブリタです。はい、いきなりちょっとねなんか現実的なアイテムなんですけれども、はい、ブリタを購入しました。以前住んでいたマンションはもともと浄水器がついていたんですが、引っ越してきたら、浄水器がついてないお家だったんですね。浄水器を新しく工事してつけるか、それともウォーターサーバーを買うかって悩んでたんですけど、そこで、まあ、いきなりこのブリタの存在を思い出しまして、え、これでいいんじゃないって思って、購入しました。でね、使ってみたらすごい使い勝手がいいというか、なんか経済的にもいいし環境にもいいし、そうでコンパクトだし、なんかいいことづくめだなって思ってます。仕組みとしてはすごい単純で、ここになんかろ過するカートリッジが入っているので、上から水を入れるとここを伝って下に落ちるので、ここにあるお水はろ過されてとても綺麗なお水ですよっていうものですね。結構お水とか飲むし、あと料理とかにも使うので 1.1 リットルだと足りないんじゃないかなって思ったんですけど、結構ねこれろ過のスピードが思ったより全然速くって、もうお水を入れるとすぐにこうろ過して出てくるので、別にこう前もって入れて準備してなくても、あ、使いたいって思った時に水を入れて料理とかに結構たっぷり入れるっていう時も全然その場で作っても間に合う感じなので、すごい大きいサイズ買う必要は別にないかなっていうふうに思いました。で、肝心の味なんですが、そう本当になんか普通の水道水が無味無臭になってとっても美味しく飲めます。まあ、成分はもちろん有害物質とかはカットしてくれるんですけど、まあ、重要なミネラルとかそういう部分は、まあちょっとは減ってしまうみたいなんですけど、カットしすぎないので、まあ、あの体に有効な成分っていうのはしっかりと残してくれてるっていう風に書いてありました。はい、そして次はこちらサーモスの真空断熱タンブラーです。これもね本当に購入してよかったなと思ってます。まあとにかくあの冷たい飲み物を冷たいまま飲めるっていうのがとても気に入っていて、これを使い始めてから氷とかはあまり使わなくなりました。あといいのはやっぱりこう結露しないのでコースターが必要なくって、どこでもポンポンと置けるっていうのもいいなと思っています。あと結構やっぱり結露したり、まあ、ガラスのコップとかだと持ってる手が冷たくなっちゃったりすると思うんですけど、これはもう外は全然冷たくないので持っててもね手が冷えないっていうのもいいなと思っています。あと食洗機で洗えるっていうのもすごいいいなと思ってます。ただ私ガラスのコップにこう飲み物の色が見えて飲むっていうのが結構好きなので、それがねこう色が見えないっていうのはちょっと残念なんですけど、まあ、日常的に使うには実用性が高くてとってもいいなと思っています。あとちょっと意外だったのはこの飲み口のところは結構こう薄く作られてるので、なんかこういうのってちょっとこう飲み口が分厚いのかなっていうイメージだったんですけど、そうこれ飲み口ちゃんと薄いので、なんか口当たりもすごくいいし、なんか飲み物がちょっと美味しく感じるような気がします。はい、あとこちらクチポールのカトラリーセット購入しました。ついに購入しましたクチポール。まあ、あの皆さん一度は見たことがあるであろう、あのとてもね大人気のカトラリーブランドですね。まあ、よくね私もインスタとかで見てたので、まあ、いつか欲しいなと思っていて、購入しました。まあ、とにかくね見た目が可愛いですよね。まあ、写真映えもすることですし、これからちょっとお料理動画とかもより上げていきたいなと思います。まあ、主人からはねちょっと不評なのは絵のところが綺麗に丸いんですよね。なのでこうパスタを巻くときとかにちょっと引っかかりがなくて巻きづらいっていう風に言ってて、まあ、確かにちょっとそうかなとは思いました。まあ、でも可愛いのでね、はい、愛用していきたいなと思います。これは食洗機はダメみたいなので、一応ね手で洗っています。
そして最後こちら頭皮のマッサージ機です。はい、ついに購入しました頭皮マッサージャーなんですけど、なんかこの間すごい頭が痛い日があって、その時になんか勢いでポチったものです。私すごいなんか頭が凝りやすいタイプで、なんか美容院でシャンプーとかしてもらうと頭皮すごい硬いですよって言われるんですよね。結構その頭皮ケアっていうのはしていかなきゃいけないなとずっと思ってたんですけど、まあ、なんか後回しになってしまってたんですよね。で、まあ、ついに購入したんですけれども、まあ、最初はあの、ね、日本のブランドあるじゃないですか、有名なあちらのものを購入しようかなと思って Amazon 見ていたら、結構似たようなアイテムがいろんなところから出ていて、まあちょっとこれは中国製のものなんですけど、お値段がね4000円台とかで売っていて、評価もね結構良さそうだったので購入しました。こんな感じでボタンを押すとふにょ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 って動いて、でもう一回押すとちょっと早く動いて、でもう一回押すと向きが変わります。反対回りになって、もう一回押すと早くなるっていう感じです。頭が痛い時とか朝ねパックしながらとかこれをやってね、ちょっと巡りを良くしたりとか凝りをほぐすとすごい気持ちいいです。他のものを使ったことないのでこれが特にどうかっていうのはちょっとわからないんですけど、そうでも全然この期待通りの動きをしてくれたので、とても気に入っています。あとやっぱりこのシンプルなデザインもとても気に入っていて、白とグレーなので結構お部屋に置いておいてもあの変に目立たないのがいいなと思って、あのリビングに置いちゃってます。気になった時にすぐに使えるのでいいかなと思っています。はい、ということで以上が私の7月のお気に入りでした。まあ、あの8月はちょっと秋コスメとかも出てきたりするので、まあ、コスメ系とかもまたご紹介できるかなと思っているので、またそちらも楽しみにお待ちいただけたら嬉しいです。それでは最後までご覧いただきましてありがとうございました。よろしければぜひ高評価とチャンネル登録お願いいたします。それではごきげんよう。